僕が困っていると決まって君が現れ、頼む、またミオを探してほしい。え、3回目じゃない？ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。ってことで、あれよね、あの誰やった、でっかいニューラー名前忘れたけど、あの壁登ったやつ、あれのが終わって、今から任務完了の報告をすればいいわけやね。オッケーオッケー。なんだ、なんかマークついとるよ。一体どこに、また迷子？あの女の人やないん。僕が困っていると決まって君が現れ、頼む、またミオを探してほしい。え？ 3 回目じゃない？妹のミオが今度は天眼の山麓へ仕事に出たきり帰ってこないんだ。うわ、どんどんもうなんか移動範囲が広くなっていく。ガチグマと君ならミオを見つけてくれるって信じてる。ミオは愛用の手ぬぐいの匂い手がかりに探し出してくれ。ガチグマは匂いを覚えた。天眼の山麓にいるはずなんだ。ミオを見つけてくれ。サブ任務69、迷子の警備隊山麓へ。いやー、ちょい待って、先に報告をさせてくれ。あ、上か。相変わらず誰が誰だか名前を覚えてないやつ毎回。え、1階のさ、中央におる人は誰やっけあれはデンボクさんではない。デンボクさんはこれ。なるほど、椿殿はキングが荒ぶるのは神王様の試練ではないかと、そう考えているのだな。その考え合っているかどうかわからぬが、神王様とやらは何故キングたちを荒ぶらせる。さあ、それは神王様しかわからないのでは。何か怒っているのか、それとも人とポケモンの中を裂こうというのか。まあ、裂こうも何もさ、最初からそんなにね、馴染んでないし、ポケモンまだこの世界で。ポケモンの考えることなど人にはわからぬ。そもそも時空の裂け目とは何だ、なぜ開いたのだ。こっちが聞きたいよね。別の時代に勝手に送られてさ。くたびれたであろう。芋づる店って利益を養え。いつものね、お得意さんやけん。ムベには伝えてある。最高の芋餅を振る舞えと。芋餅しかないのか、あの店は。メイン任務、危ない山登り達成。永遠と同じものを食べる時期も確かにあるけどさ、私も。でもその後の反動でね、今度はなんか数年ほど食べんなったりするんよね。今夜は電木のおごりだ。え、いつものは？自分たちで？自腹？素晴らしい香り。これほどに食欲を刺激するとは。何？いつもと違うの？毎回食べようってまだそんなに感動できるってすごいな。ボスにしては気前いいな。ケチなの？ボスいつも。ポケモンを調査したことで材料を集めやすくなったとの話を聞いたことがあるのです。おう、この芋餅のための。それにしてもお前はすごいよな。どこの誰だかもわからないのに今では翡翠地方の救世主だぜ。てか君はさ、最近どこにいるの？全然見かけないけど。アイナ君は危険な任務をこなすことで皆さんの信頼を得たのです。ラベンさんはいつもさ、まあオリアンベースに、あの子おらんくない？まさに行動は自分のイメージを映し出す鏡なのです。何を考えているか言われなくても行動によって教えてくれます。ですからアイナ君がどこの誰であろうと関係ないのです。調査隊の一員であり寿村の仲間なのです。あ、なんか微妙に違う煮物みたいなのもいとんか。翌日んで、今日は何するんすか？早起きはいいよな。早く起きたところで何かするわけでもないくせに。てか朝からなんか暑苦しいな。あるっての、三文の得だし、電木の旦那に呼ばれたし。それは私も同じ。遠路はるばる駆けつけたの。私の方が早起きだからね。張り合うな、張り合うな。朝からうるせえな。早起きぐらいで騒ぐなよ。元気だなあ。あんたも来るんだろ？話の内容は分かっているがな。何？またなんかポケモンの調査。
本部まで近いものな。ん？私がってこと？どうも。お前が沈めたキング、クイーンは4匹。大変でした。あと何匹？それ聞きたい。翡翠の各地で荒ぶり出したキングたちの報を聞いたときは、どうなることかと心配したけど。あんたという空から落ちてきた迷い人が、こうも活躍するとは、世の中わからねえものだな。でもさ、なんか、前回チラッとっていうか、急激に出てきた、ま、あのなんか、目が怖い、目が決まっとる人、名前忘れたけど、あの人がさ、もうなんか、私と関わって、あっという間に記憶が若干戻りかけとるのに、私は全く記憶が戻ってないよ。さて、残るキングは純白の凍土にいるクレベース。クレベース？何のポケモンかが全くわからんねえけど。クレベース？回によれば最大級のキングということだな。最大級？どういうこと？大きさが？え？てか、何？ラスト？お？最後のキング、クレベースを沈めよ。さすれば時空の裂け目も何かしらの変化を見せるやもしれんな。なんか、あれやん。自分の記憶に関して全く何も進展があるように感じんのやけど、なんか、物語は終盤を迎えようとしよるよ。ここから何？怒涛の展開来る？真珠弾はもちろん、混合弾、銀河弾で解決して、明るい未来を迎えるとしようぜ。おう。冷たい純白の凍土で待ってるよ。寒そうだな。メイン任務、眠れる雪原キング。クレベース？氷ポケモン？どれだけキングを沈めようとも、空から落ちてきた怪しいお前を疑う人間は少なからずいる。信頼を得るため、己の正義を行動で示せ。もう十分頑張っとると思うんやけどな。まだ認めてくれん人はなんかもう永遠に認めてくれんのじゃないかな。ギャー！どうした？あ、すごく珍しい。島星隊長。あら？ケイシー、テレポートでキムスを外に出して。え、虫が苦手なの？意外やね。出した？次なる調査対象のエリアは純白の凍土。前回のエリアあれで終わり？まあ、あとは自分で自由に好き勝手動けよって感じ。翡翠地方で最も過酷にして、苛烈な自然環境。ねえ、なんかすごいさっきのことなかったかのように、しれっと座っとるけどさ、見たよ、私。赴くのであれば、団員ランクは5つ星以上。あ、なるほど、ここからランクを上げんといかんのか。なるほどね。え、今までさ、次の話が出てからランク上げおったんやっけ？マジか。力技、早技を見るなり、決まった時間帯に捕まえるなり。図鑑タスクをこなし、ランクを上げろ。研究室の黒板の依頼メモも見ろ。ほい。なんやろ、氷タイプなんかな。氷って何が効く？炎？現実的に考えれば。わからん。でもここのやつもう全部終わったんやない。ほら、依頼はない。え、あれだけでさ、もう永遠に増えん感じ？依頼は。確認する。図鑑タスクはこなしているか。確認する。図鑑を見せたまえ。あと2130ポイントやって。こんな感じです。命令する。君が行ける範囲に生息するポケモンを調査せよ。てかあれよね。まずあのさっきのさ、ミオさんをまた見つけてこんといかんのよね。前回増えたエリアってことやろ？で、どうかな？ポケモンこのままで大丈夫かな？とりあえず、私今何のポケモン持っとった？牧場見に行くわ。まあ、いっか、これで。行きまーす。調査頑張ってね。ありがとう。じゃあ私は早速、ミオさん。どれや？どこす？あ、これか。迷子の警備隊山麓へ。あやふみから天眼の山麓で行方知れずとなった妹のミオを探してほしいと頼まれた。よし。ガチグマライドの青色の反応を手がかりにね。
行きますか。若干上から見た方がいいんかな。あ、もう見つかりそう。どこ？どれ？ミオさん。え、どこだどこだ？待って、怖い怖い怖い。このエリアに散らばっている灯火の数は残り18個。え？あそこにおる。え、あんなとこにおるんやけど、ちょっと待って。え、どうしよう。これで降りていける？待ってね。よいしょ。あ、普通に手離したらよかったんかな。オーニューラ。この辺勝手に切り替わってくれるのいいね。え、てかなんであんな場所におるん？何？君もオーニューラ使いなの？私があんなに苦労して使えるようになったのに？よ。でもあっという間に見つかった。よかった。アイナさん、やっぱり来てくれたんですね。ドンカラスの風起こしで転がり落ちちゃったんですけど、登れず降りれず、お願いです。地上まで送ってください。まあまあまあ。何？この辺ドンカラスおるってこと？捕まえたい。毎度助かります。アイナさんが私の先輩だったらよかったのにな。先輩でいいよ。本当ですか？なら、アイナ先輩って呼びますね。どちらかというと後輩なのでは、私。違う？その入った順番がどうか知らんけど。自分で言っておきながら、なんだか気恥ずかしいですね。そうそう。オーニューラってずる賢くて悪いポケモンだと思ってたんですけど、私を地表まで送ってくれる優しさがあって好きになりました。まあ、扱う人によるとは思うけど。銀河団本部に戻って、あやふみに報告しよう。何これ。怖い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 、超近いんですけど。何？見えてないの私が。ねえ、これ何？ヤンヤンマの進化系かなんか？虫のドアップ超怖いんやけど、メガヤンマ。へえ、そんなのがおるんやね。初めて見た。あれなん、あれは、あそこは何があるん？別に何もマークはなさそう。ん？これか。いや、これ出口やね、普通に。え？じゃ、こっちの方向は出口ってことかな？あ、違う違う。ちょいと一旦走りまーす。あ、出口やね、普通に。ごくごく普通に。これ違うとこのベースってことかな、最初に来たとことは。もう別にあれ？この近くに捕まえてないポケモンはいないかい？まあ大丈夫そうか。ちょっとあの、違う。下ろして。はい、一匹捕まえたよ。ポケモンを一匹捕まえたのですね。報告をお願いするのです。なんか、人が乗れそうな感じのトンボ捕まえた。メガヤンマやっけ。おー、あの一匹で657円。めっちゃいいやん。背面取りって言うんや、あれ。確かに、てか、あいつ私のこと見えてなさすぎじゃない？トンボやけん、ちょっと視界が違うんかな、人と。調査が進んだようですね。早速報告してください。ふんふん、なるほど。得られた情報で図鑑を更新します。よし、これね、メガヤンマ。オッケー。これからちょっと一旦村に戻ります。では、ことぶき村に戻りましょう。大丈夫です。警備隊も一緒ですよ。もうクリアできてないサブクエがいっぱいあるんやけど、いっぱいあるんやけどさ、すぐにクリアできそうなものも少ないんよね。あと、一体どこにおるんかよくわからんポケモンもおるし、ムーマとか。絶対見たことないと思うよ、私。お、帰ってきとるね。君に頼めば見つからないものなんてないんじゃないか？いつもながらありがとう。君の実力は疑いようもないよ。いや、まあ、ガチグマのおかげやけんね。そういえば君はミオの先輩になったとか。兄としても心強い限りだよ。兄がしっかりしろよ。
そそっかしい妹で迷惑かけるが、今後ともよろしくね。よろしくしたくないです。サブ任務69、迷子の警備隊36へ達成。ふう。さあそれじゃあ行きますか。多分さ、今までと同じように、何、教えて教えて、コイキングいっぱい調べてね、図鑑できたら教えてね。ちょっとコイキングの図鑑を完成させろっていうのがあったんやっけ。これ何、新しい依頼、誰、ちょっと見に行ってみよう。今思いっきり怪獅子に乗ろうとした村の中で全然乗れんのに。で多分ね、今までみたいにフィールド上でいきなり三姉妹が襲ってきたりとかあるんやろうなとは思うんやけど。なんかこの辺じゃなかった、新しい依頼。あれ違ったかな。あ、あったあった。あれは子供か、え、いや、子供じゃないな、思いっきり。どうしたどうした、全身葉っぱ、石などない。ポケモンの議論かい。ミノムッチは体に葉っぱをまとったポケモンです。いえいえ、砂や石などの鉱物を体にくっつけているのがミノムッチね。ゴミにくるまってこそミノムッチなんだ。話が合わないですね。二人は本当にミノムッチを見ましたか？それはこちらの言い分よ。なんか揉めてるね。翡翠でも国元でも見たが、みんなゴミにくるまっていた。翡翠以外にもちゃんとあるんやね、この世界。それは間違いなのよ。これでは押し問答ですね。うわ、怖い怖い。そうだ、調査隊の君。実物を見れば誰の話が本当かわかります。ミノムッチを捕まえたら見せてください。ミノムッチ捕まえてるよ、私。葉っぱをまとったミノムッチを見せてくれますか？ミノム、あれ？ミノムッチ。葉っぱやんね。はい。どうぞ。あれは一体どこに捕まって浮いているんだろうか。うんうん、これがミノムッチですよ。似てはいますが別のポケモンね。ええー、こいつはミノムッチじゃないな。もしかしていろんなタイプがおるんかな。いろんなタイプというかいろんな見た目のがおるんかな。何々の姿みたいな。本物を見てもわからないのなら偽のミノムッチを見せてもらわないと。他の二人が主張するミノムッチもお願いします。おお、マジか。え、この翡翠地方だけでいろんなタイプのおるってこと？マジで、私ミノムッチ一択だけやと思っとった。本当におるんや。あれよね、キーゆすったら出てくるやつやんね、ミノムッチって。マジか。じゃあいろんなところにおる。あれは一体どこで捕まえたミノムッチやろ。え、どこの地域で捕まえたやつやろ。全然覚えてないんやけど。あ、でもあれか。見たらわかるかな。もうミノムッチ渡したんかな。見せただけ？やったらここでわかる？なんか捕まえた場所みたいな、見えた？これをね、さっき見したん。あれ？これ以上詳しくは見れんのやっけ。探す？え、違うな。一覧やめる。え、違うな。これで、強さを見る。いや、全くわからんな。全然わからんな。ミノムッチ。どことか書いてねえな。書けよ、どこで捕まえたやつか。じゃあゴミにくるまっとるミノムッチと石とか砂にくるまっとるミノムッチがおるんや。あとこれ何、これ村、これ村か。なるほど、それは村か。まあ、とりあえず新しい天眼の36山中ベース、山中ベース、まあここが一番まだね見て回れてないけん。あれ何のマーク、なんか急激に霧がかかってきたんやけど。ああ、あれはあれで別の、この出口のやつかな。まあ、とりあえず走り回って、今まで捕まえてないポケモンを
捕まえていこう。